タートしました。一戦揃いました。好スタート、好ダッシュ、6番のエルナーバンティ、すっと前に出ました。追って9番の K.I. サクソニー、外からは15番のロードアクアです。その後に13番のケープコットが続いていきまして、外には14番の杉野ボルケーノ、この直後に4番のメイショーチタンが行っていまして、1番のマリアズハートが中段の一角3コーナー回ります。7番の東証ピスト、10番クリノガウディ、その後3馬身ぐらい開いて11番の大勢アベニール、このうちから5番のランフレグ、12番の名称慶明、あとは後ろ3頭、2番ウォーターエレン、3番コンパウンダー、8番名称カリン最高峰。スタートからの 600m32 秒8で行きました。2頭が競っています。内6番エルナーワンティ、外9番 KI サクスニー、4コーナー回って直線コースに向かいました。今度は9番 KI サクスニー先頭に変わるか、内から抵抗する6番エルナーワンティ、 2,3 馬身後ろロードアクア、内に潜り込んで13番 K ポット、最内狙っているのは4番名称チタン、この間に10番クリノガウディ一気に抜けた、200を切ったところで先頭に躍り出た、2馬身3馬身リード、13番のケープコット、外から5番のナランフレグが一気に追い上げてくる、3番手争いは11番の大勢アベニール、先頭は10番クリノガウディ、ナランフレグが迫ってきたが、クリノガウディゴールイン、2着5番ナランフレグ、3着11番大勢アベニール。